18日月曜日朝6時15分のホームポイントは、そんなにビュンビュンではないけども、正面から放射線が吹いてますね。気温20度、波はありますが、あまりサイズはないですね。で、まあでも、腰腹ぐらいはまだあるんだけど、全部腰腹ぐらいですかね。食事の前に入るか、後に入るか。右はどうですかね。ホームポイントの右は、こっちも正面から吹く温床で腰穴ぐらいありますかね。どっちにしても風は受けているので、自分だったらやっぱこっちに入りたいかな。左右右も左もブレイクしているときは基本右の方が好きですね。出したら買いすぎかかるな。風はそんなに強くはないですね。あとはどのタイミングで入るか。潮が今上がってると思う。だからポヨンポヨンな感じもしなくもないですね。風はさっきよりは少しは緩くなりました。